ちょっと魂飛ばすね。ゆきんこ、今待ってる間にさ、これちょっと運転してみてほしいねんけど、運転しやすいかどうかまた教えて。わかった。あ、待って、鍵渡すね。はい、降りる。大丈夫よ、待って。はい、これね、どこまで行ってくればいいんだ。曲がり角曲がったりとかして、うん、いろいろ曲がって運転した後、うん、ここに戻ってきてほしい。わかったんだ。うん。見えるな。眠くなってきたな。これと、ちょっと待ってな。これとね、めっちゃプシューだろうよ。ちょっと待ってね。あ、iPhone 持ったか、iPhone。さあ、同じ風の中。おい、やめろ、呪いの曲。戻りましたのだ。で、お帰りなのだ。おはようなのだ。こっちも運転してほしい。薬飲まなきゃ。車出すね、安城。ドア。今回ラクくん。ヘル。ヘルラクくん今回どうする？ラクかな。扉壊れたのだ。いいよいいよ。一回これでまた運転してみて。曲がったりとかして。遊園地か浜辺あたりで。おいやラク？天草的にはどっちがいい？中か。うん、その客船の外ラク。お帰りなのだ。どっちの方が一個目の車とこの車どっちの方が運転しやすかった？うん、でも正直入れてあの相手の時間使わせるだけで、後ろのやつかな、殺すことだけじゃなくて2個目のやつ。うん、オッケー。まあ、体は重くならない、荷物が重くなる。もしもし、ヘルアンです。はい、普通車ディーラーやんね、アナって。そうですよ。イッシースポーツ1台買いたいねんけど。もう一回言ってください。イッシースポーツ。イッシースポーツ今日めっちゃ、最近めっちゃ出回ってるやつ。お金持ってなくなるね。そうそう、名前がね、お金はゼロ。ウィーニーかな。ウィーニーイッシースポーツ。ISSI スポーツ。 ISSI オッケー。イッシースポーツ3000万かな。うん、それは1台購入したい。はい、くのに2人だけどいいですか。大丈夫です。オッケーで。ムカつくね。これは何、浮かさせて一発させていいですか。これなんかあるのだ、ここに何か。はい、チーキンコ、ちょっとアジトバイ来れる。この前、ま、外外どれで、倒して。ちょっとごめんね。今名前って何になってる。奥冬の容器なのだ。ちょっと待ってな。うん、そしてる必要了解。出してみて、今送った車。イッシーかな。それ。おお。あ、俺はこれ持ってますよ。プレゼント。はい、え？グリできるか。今4期生に入った五十嵐エイム、CPU でユキンコね。この3人には犯罪に使うやつを俺がそれぞれプレゼントしてて。はい、ありがとうございます。なるな。これ犯罪にも使えるし、冬場めっちゃ強いから、よかったら使ってみて。めちゃめちゃ運転しやすか。え？あ、あれしたよね。うん。まあ爆破落ちってことで。ありがとうございます、ナナ。羽生記念、おめでとう。ありがとうございます。これからもよろしくね。頑張ります、ナナ。いいね。で、V6 とかは積めんねんけど、そのエンジンね。エンジンっていうのを積んで、ちょっと重くしたりとかできんねんけど、うん、それは、そのユキンコが今度お金貯めて自分でやったりとか、うんうん、こうカスタムとかもいろいろ変えれるから、それはやってみて。はい、ナナだ。エンジンとかは入れてる。フルカスにはしてるし、タイヤも一応滑りにくいのにはしてるけど、これ以上はもう自分でお金貯めてやってみな。はい、なんだ。わかりました。いいじゃん、好感度アップだね。めちゃくちゃいい先輩なのだ。いっちゃんとは大違いなの。お前さ、絶対勝ってんの買ってやろうとしてたのに俺。今どこ。よかったよかった。ありがとうございます、うん。まあこれで
4期生には全員プレゼンできたかな。クラブ安かったからな言うて。てか時期的にな、イッシーを先にしとけばな、多分エイム君と、エイム君勝ったから CPU にもクラブじゃなくてイッシーあげてよかったな。じゃあ58、58まず銀行するかな。俺が回収するねんけど、お宝を、うん、それを、カバーする感じ。はい。ゆきんこ、あの1062に行ったらどういう動きするかちょっと説明するわ。はい、わかったんだ。修理系大丈夫か。ゆきんこ、このでっかい車乗ってくれへん。はい。これで地図開いてほしいねんけど、うん、はい。そしたら多分ピンが共有されてると思う。わかる？これ。うんうん。で、始まりはここ。うん。ここの中の、アーティファクト、コンテナを開けて宝石を6個取って逃げるっていうのが今回のミッションね。うん、うんうん。で、アーティファクト1回やったことあったっけ？なんか、1回やったっけ？ YG にいたけど、うん、結局 YG 誰も来なくて、そうやな。何もなく終わったんだ。で、この道路から入って、うん、この号泣前に行くのよね。うん、でここで近づいてたらこの58のここら辺に心泣きが出んの、うんうん、これが正面に、2、3体出て、うんうん、ここの間ここ、うんうん、ここから、3、4体出てくる、うんうん、でこのコンデラの中にも心泣きが2、3体いる、うんうん、こいつらを倒す、あの援護をするのが、58周りにいる人やね。はい、分かったのだ。その回収役がポンしちゃうと解釈死んだ場合って誰も回収できなくなるのよ、どのミッションにも比べても、うんうん、だから俺が生き残るのはすごい大事。はい、分かったんだ。でここに入ってってこう来たら心なきゃ打つから、まずこの正面のやつ打つ、うん、でそしたらここら辺に移動したらこの間見えるやんか、58と59の間、うんうん、そのやつらをまず3体打つ、うんうん、でそれが終わったらこの中に入ってコンデラの中にいるやつら打つ。はい、分かったんだ。チオが46配置だから46の人も一緒に援護で、殲滅をする。うん、分かったんだ。で46の人はすぐにこの上の登って、うん、ユキンコはここあたりにいて、うん、地形見てきてもいい？セット1ここね、多分。で見る範囲はこの58から入ってくるパトカーとこの号泣裏から来るやつ、海側とか、うんうん、こっから来るやつをこの58の中のこのなんていうんだろうな、オブジェクトっていうかさ、建物とかの後ろから、うん、58から入ってくる裏の警察官とかを殺す。分かったんだ。今回出勤してる警察官にキーモットってやつがおって、うん、そのキーモットはこの前59の裏から入ってきたから、うん、同じ動きで海側の裏から入ってくる可能性がある。分かったんだ。で裏を警戒する時のタイミングやねんけど、うん、Y 字の人とかあのヘリで見てる人が、うん、パトカー入ってきたとか、うんうんうん、69にパトカー1台行った、海気付けてっていう時は結構この60側を見た方がいいかな、うん、あ、分かったのだ。で46、この46のやる人やることは、うん、上にいるヘリを撃ち落とすか、うん、46から屋上から見てこの58前の道路に来たやつら、うん、そいつらを撃つ係やから、うんうん、そこはどこに警察が入ってきたかで警戒する場所が変わるかな。あ、分かったのだ。でヘリのピックやねんけど、うん、ヘリのピックはこことかに下ろすことが最近は多い。俺たちは46とこの58の間にヘリを、うん、着地させて俺を、うん、運んでくれるから、うん、例えばそれを下ろそうとしてるときに警察のヘリがアタックしてこいとするならそれを撃つ援護とか。分かったな。どっちかっていうと基本的に58周り、その回収ではない中の人は最後まで生き残って結構死に役が多いかもしれへん。ベイトやね。分かった。だからできるだけ生きることは優先してほしいね。分かったんだ。OK。で、58に俺が回収している間やねんけど、コンテナを開けてて、ハサミで切ったりとかすんねんけど、コンテナを、うん、要するにその視界が海側しか見えないのね。ここら辺しか見えないのと、うんうん、この後ろ側しか見えない、うん、だから視界が若干狭くなっちゃうのよね、俺の場合、うん、だから、見えてる範囲は海側のヘリとかは報告できんねんけど、それ以外のこういうさっきユキンコが見てほしいって言ったこういうところ
は俺が見ることができないから代わりに見てほしい。今誰が来てない？62現状役目はそんな感じかな。分かったの。質問ある？オッケー。大丈夫なんだ。オッケー。頑張りますか。頑張りますなんだ。集まろう。はい。ここ止めるよ。ファイター。別ね、58と59の間見るね、ゆきんこ。了解です。 S コンテナの中お願い。爆破させるね。中入るよ、 S 大丈夫？一通りや、やった。いるな。ゆきんこ、コンテナ裏見てほしい。58裏は大丈夫やね、多分。はい。コンテナ裏2人やってるよ、こっちから。オッケー。あ、じゃあ大丈夫かな。これヘリ行くよ。コンテナ開けるね。爆発なんもない。はい。コンテナ1個目開けていきます。今日歩きの方がいいな。え、先輩、63の方行きますか？あ、俺一回63の方行くわ。2個目開ける。じゃあ、投稿へ行きます。そう、お願い。アーティファクト1個目ね。はい。オッケー。はい。補足が来てない。コンテナ手前から開けていくよ。ヘリ情報ファーストで動くよ。了解。ゆきんこ今どこら辺いる？僕は58の前にいるの。手前側？道路側？道路側なんだ。オッケー。この俺が今開けてるとこ来れる？コンテナ側。ここの俺の左後ろの木の裏あるやんか。木があるところ。ここここ。ここを利用して59側とか見れる。ヘリもしかしたらディグ終わりに北から来る可能性あるんで、そこ気をつけてください。オッケー。パトカーの音も聞こえてないです。了解。今何個目？コンテナ4個開けてるけどまだアーティファクト1個ね。了解。はい。ゆっくりで大丈夫そう。うん、ハズレ多そう。ゆっくり開けるわ。気のせいかも。なんか来たくないか。すいません。変な動きしてる車が北から来たけど。あ、違う。これ別だ。バイクでも誰これ。なんか盗難車1台入ってきた。どういう状況これ。アーティファクト2個目ね。かけるやつなんだか。俺関係ないやつ。アーティファクト3個目取ります。おはよう。はい。ゲー、空静か。もうこの取るか。開けました。開けた。なかった。もう開けれないからしゃあないよな。これもゆっくり着陸体勢入っちゃいます。はい。あ、北から1台。アーティファクト4個目ね。ですか？これ来た、パトカー来た。走り走り走り。了解。で、これ開けます。で、アーティファクト取る。アーティファクト5個目ね。で、コンテナがあと7個ぐらいあるから、ちょっと準備ぐらいお願い。やり。何してんの？大丈夫それ。してないよ。大丈夫、生きてない？死んだふりじゃない？死んでるよ、死んでるよ。オッケー、アーティファクト6個目。バイク、バイク、バイク、バイク。
アーティファクト回収できるよ。これ降りてほしい、ヘリ。ナイスナイス、牽制。1086北から、北から来てる。裏行くね。ユキンコも裏来れる。着陸した。ユキンコさんも46と58の間来てくれる。それぞれ乗って。ビッグ行ってもいいよ俺。北からパトカーの音。来たくる来たくる来たくる。了解、飛びます。右道路から来るよ。お金持ち逃げてるよ。撤退準備しますか、これ。撤退準備して。あ、えらいえらい、口はえらい。が入っちゃった。今逃げてるんで大丈夫です。私はちょっと兵隊に戻って。お金持ち逃がしきりました、周り警戒します。こういう時の場合ちょっと来てもらっていい。これまで油断なしよ。ハウジングとかいるわ。カバー欲しい方いますか。この後大体やることって、死んでなかったら一応、あの仲間を助けるために現場戻ったりとかもできるんよ。例えば車、別の車乗って誰かが追われてるって場合、そしたらそれを助けに行くねみたいな動きができんねんけど、今回はあの警察も来てなかったから撤退のままで大丈夫。分かった。ただなんかこうみんながアジトに帰ってくるまでは一旦すぐに準備できるような状態だけは置いといてほしい。分かったんだ。今回大丈夫よね。一回全員帰ってくるまで待つか。ナイスナイス。救急隊ヘリが向かってます。1台何の音これ。破壊してしまった。何やった。何、まあ2人。ナイス。2台しか来てないから。いいね。とりあえず入れる子入っちゃって。